私んちはいるのっていうのをやってくれるのは、ワンちゃんや猫ちゃんたちなんですよ。ワンちゃんが向かって吠える方向に何もなければ、霊はいます。お父さん、はい。最近ね、人気 YouTuber さんの中町兄弟の中町彩さんっていう妹さんの方が、新居に霊に取り憑かれてるかもっていうお友達が遊びに来た時から、ちょっと家の様子が変だと。植物が枯れたりとか、ワンちゃんがずっと吠え続けてたりとか、怪奇現ちょっと象らしき怪奇現象らしきことが起こってるみたいな動画が上がったらしくて、それがちょっと話題なんですけど、やっぱそういうことってあるの？この方の動画見たことないし、もちろん会ったことないんですけども、今霊視すると、あやさんがある時に、そういう霊現象に関してすごく興味を持って、そういう霊的な人たちにいっぱい近づいていったりとか、こうネタ的に引っ張ったりとか、怖いもの見たさでいろいろやったらしいんです。あ、そうなんだ。はい。まあずっとなのかはわかんないけど、その一時期すごく強くやったみたいで、そのことによって本当に霊のついてるそのお友達の霊を引っ張っちゃったみたいで、霊の愉快犯みたいなのがいるんですよ。その人に取り憑かれて、本当におかしくなったみたいです。ワンちゃんとかも？はい、みんな。家の中に入り込んできて。通常家の中って霊入ってこないんです。誰かについて誰かについて入ってくるものが、まあこの家はもともとなかったはずなんですね。新居の段階では。なかった。けども、あやさんが、まあちょっと遊び半分じゃないけど、興味半分でやったことによって、愉快犯が入ってきて、驚かせたり焦らせたりとかしながら、気持ちを焦らせることによって洗脳しやすくなるでしょ。そういう風にして今おかしくしてるのかなっていう感じです。だから今のこの僕の動画をもし彼女が見たら、あってわかると思うんですよ。で、こういう煽り霊って実はバレたと思ったら消えるんで。もしね、これ動画見て、彼女とコンタクトをね、取れる方がいればすぐ言ってあげてください。で彼女が僕の言ってる話を聞けばすぐ抜けます。霊ってそんなもんです。大したことないです。ましては愉快犯なので、面白がってると思うんです。なるほど。私やっぱりね、そのあやさんがその動画とかでも全部ネタにしてくれるから、そういうのも面白くてっていうのもまあ自分が有名になる。まあ愉快犯だよね。恨みとかじゃないんですよ。なるほど、なるほど。ただ問題はね、今ちょっと話したみたいに、じゃあ犬がワンワンを吠えたりとか、何かそこに霊がいるよとかっていうような、めったにないよって言ったじゃないですか。言いましたが、実は最近は減ったんですよ、そういえば。なぜかっていうと、たくさん人が亡くなったりとか、過去にね、例えば競馬であった。例えば鈴ヶ森競馬とかね。そういう昔処刑されてたような場所とか、地下鉄サリン事件の現場だった場所、あそこももともと競馬だったんですね。そういうふうにいっぱい人が亡くなるような場所とかに建物を建てたりとかすると、ややこしくなることはあったんですよ。実際に。いっぱい人が死んでるんでね。で人が死んでる場所っていうのは、それがやっぱり供養されてなかったり、向こうに帰ってなければ困るじゃないですか。何度も何度もまたそこでいろんなことが起きやすくなる。そういう意味では、日本って山岳なんで山なんでね、一番起きやすいのは水害なんですよ。津波、水害。で、それが実は多くて、で水害で亡くなった方は多くてね。で、先人の人たちっていうのは、それを残すために地名に残してるんですね、名前ですね。今日はね、その話をしようと思ってね、ちょっと珍しく携帯見たいんですけどもね。例えば、土砂崩れなどで100人以上の人が亡くなってるとかね、そういう場合っていうのは、必ず土砂崩れするような土地ですよってことが昔から言われてるんです。例えば、じゃらくちとか、じゃおう池とか言い方する地名があるね。蛇が落ちてくる池とか、蛇が住んでるよとか、蛇が暴れたからこうなったよみたいな。要は、自分たちは分かってるんだけど、子孫の人たちが分かんないんですよ。もしそういうことが起きたらね。一番気をつけなきゃいけないよっていうのはそういう、まあ土砂崩れの場所もそうですけども、川が日本は多いので、例えば川っぺりとか、川のいわゆる交差する場所とか、あと川ですからこううねってる場所っていうのは、そううねってるところの方で水がそうですね、氾濫したりしますよね。だから大体水害の常習地とか、まあ豪雨に悩んだところっていうのは、川辺とか池田っていう名前がついてます。まあ特に池田の池ってのは水がある場所って意味なんですよ。そういうふうにやってるのもあるし、例えば梅川
っていう名前は、もともと川があったんだけど、そこ埋めましたよとかね。でそういうのが、まあ、転じて、松竹梅の梅に変わって、梅川っていう風にしてたとかね。あとは、まあ、人柱伝説もある、愛媛とかね、言うと、まあ、肘川といってね。まあ、川があんまり氾濫して人が死んだり農作物がなくなるから、人を人柱にして、そのことによって、まあ、許してもらいましょうっていうような伝説があったりとかもします。はい。このようにね、海外地名に使われる名前っていうのは、ネットに出てます。で、それをね、見ていただいて、これオカルトでも都市伝説でもなくて、実際に昔の人たちが残してきたんですよ。危ないよ。本当に知恵なんですね。知恵なんですよ。だからそういうところを、まあ含めて、そういう災害のあった場所だから、そこに人柱があったとか悲しいじゃないですか。意外と人柱多いんですよ、日本っていうのはね。だから、自分の大切な子供、自分たち人間も命を差し上げるから、たくさんの人をその代わり助けてくださいっていうようなお祈りの仕方は日本人ってやってきたので、そういう意味では、なんで自分が殺されるのとかね、いうふうに思って死んだ人もたくさんいるので。いろんな思いをしてね、皆さん、それが残ってるわけですからね。多いです。東京はとても多いです。だからそういうふうに考えると、そう、川に関する名前とかね、池に関する名前とか、あと津波。例えば横浜あったじゃないですか。浜は津波を意味します。はい。そこも、ただみんなね、浜が横にずっと続いてから横浜と思ってますけど、違うんですね。それは、浜っていうのは津波の隠語です。これを覚えてください。あとは横須賀の須賀がありますね。須賀もそうです。須賀も津波の隠語です。でそういうふうに横浜、横須賀っていうふうに名前を変えてますけども、まあ両方とも津波が来やすい場所ですよっていうふうにもなるわけですよね。じゃあ逆に大丈夫なところは何か。大地ですね。大地。いわゆる丘とか、大地とか、そういうところは、まず、大丈夫ですし、まあもっとわかりやすく言うと、電車が通ってる場所ですよ。そこは、岩盤、下に岩盤が通ってたりとか、簡単に土地が崩れないところをちゃんと調べて、線路を作ってるみたいな。基本的にはそういう、だから沿線上っていうのは値段が高くなったりとかね、沿線の内側に行けば行くほど高くなるよとかっていうそういう意味がありまして、まあね、1000年以上土地が動いてないよっていう場所は、まあ何も1000年がなかったっていうことになるわけですよね。地理上どうしても、新幹線通したかったんだけども、電車通したかったんだけども、ここしか通せなかったよねっていう場所もあるんですよ、実は。岩盤が硬くて、土地が強くてっていうところに出せばいいじゃん。だけどそういうところに出せない地域もあるんだけど、例えば新潟みたいに、新潟は本来は、新潟市内っていうのは、今の新潟市内じゃなくて反対側なんですよ。でも反対側は、まあ、いわゆる遊郭になっていて、で、いろんな人たちが利用する場所で、そんなところから昔は汽車ですから、煙が出るようなものを動かしてどうするんだってことで迂回しろみたいな感じで通さなかったんですよ。そのことによって新潟って実は旧市街って言い方はしないかな。昔の町のところの部分が本当は中心で、そっちの方がまあ土地的にはすごくいいんだけども、まあみんなが嫌がって利権があったんで通さなかったんで、まあこっち側、畑側の方に、田んぼの方に実は駅を作ってるので、まああんまり言われませんけど、地盤は弱いよねっていうことは、まあ言われたりもしますね。そういうまで事情もあります。県によってのね。そういうのも含めて、まあ調べていただけるとね、渋谷はね、谷なんもわかるし。でも面白いね。こうやって地名のこの漢字とかね、成り立ちからこう、昔はどうだったっていうことを知っていくとね。だからそれだけなんで地名にそういう暗号を残すかっていうことですよね。それぐらいやはりその先人の人たちは苦労した。だから自分の子孫や子供たちに苦労してほしくないって気持ちからね、みんながここ危ないよっていうふうに作っていったのが、地名の最初ですよっていうと、あとはやっぱり最初の話に戻りますが、競馬はね、やはり今いろんな人の思いがあるし、ただね、殺められたわけじゃなくて、そこに晒し首になったりとかしてずっといたわけですから、避けた方がいいと思う。実はあるんですよ。競馬だったところだけども、
人が住んでるところがあるので、日本中ではね。そういうのを、まあ、僕の口からどこということはもちろん言いませんが、今ネットもありますからね、調べていただいて、安全な場所に行っていただくと、まあ、その家の中に霊が出てきたりとか、そういうことはないです。夏休みの企画でもほらなんか心霊スポットとかに行っちゃダメよっていうことを言ってたけど、それと一緒ですよね。この愉快犯の面白半分でとにかくそういうことはしないっていうのが一番なんだね。ただこれは最後ね、そうは言っても家に霊がいる人もいるじゃないですか。もちろん。特にね。で、私んちはいるのっていうのを一番ゴーストバスターじゃないけどやってくれるのは、お宅のワンちゃんや猫ちゃんたちなんですよ。ワンちゃんが向かってほい方向に何もなければ霊はいます。やっぱり本当にそういう時っているんですね。います。言い続けるわけじゃなくて、で、外から誰かが連れてきたわけでもないけど、急にいきなり吠える時とかは急にいきなり吠える時は追い出してます、犬が。入ってくるな。ここは私の陣地だ。浮遊霊で入ってきたものを追い出してる。幽霊で住み着くことはないけど、霊によっては通り道もあるんですよ。昔から霊が通ってたところに勝手に人間が家作ってるだけなんで、家に入ってる感覚はないんです。ないです、ないです。霊的には。ただ犬からすると、犬は自分の陣地大事にするし、ご主人様を守るっていう考え方があるから、まあ、いつも吠えてるんだったら問題あるけど、急に吠える時っていうのは人間の目に見えない霊が入ってきてる。だから犬は吠える。猫はどんな感じ？猫は睨んでます。警戒してます。シャーとか。シャーは近づいてきた時にやる。猫は犬と猫の攻撃範囲って違うじゃないですか。猫ちゃんの場合は本当に自分の手元まで来ないとシャーって言わない。言わないんですよ。どちらかというとずーっと警戒しながら、ずーっとこうやってそういうのが睨んでたとするじゃないですか、いつも。それはいます。で、たまに何もいないはずだけど、急にこうやって動いたりとかするときでしょ、それは向こうが威嚇してるときです。霊の方が威嚇してるときってこと。もうこういうときはじゃあどういうふうにあれをすればいいの？なんていうの？塩膜とか。塩膜とか、まあ人間が分からば霊出ていくんで。そうか、バレたって。そう、バレたって分かるから。霊がいるんだなって、お前もう出ていけよ。だけでいいです。それはもう声に出した方がいい。いいです、いいですよ。知って。はっきり。ここじゃないよって言って。この子怒ったら噛むよ。ハルさんに言うよみたいなのでも聞くの。それはあなたが言ってる。それはそうですね。あれが怖い目にあった時に、お父さんに言ってるって。ついてきても払われちゃうんだからねって。それ何歳の時だ？高校生。いや、免許取った後ので、18歳、19歳あたりですね。名刺持ってんだぞみたいな。そう。子供のところが目に入るのかってやったんだよね。はい。でもそれぐらいの強い気持ちでいる方が霊は払えますよ。ね、そうだね。まあ今の日本はね、そういう意味では霊の少ないところですし、全然その心配するほどポーターガストがね、起きたとかいう事件も少ないでしょ。ただ、最初の冒頭の話に戻りますが、あんまり面白半分に首を突っ込むと、逆に、恨んでる人というよりは、こいつ遊んでくれるんだと思って、誘拐犯みたいに入ってきて振り回されるっていうパターンはあります。ですから、あやさんもね、これもし見ていただいたら、そんなに心配しないで、そうかそうかって、そういうことはあんまりネタにしない方がいいんだね。動画にしない方がいいんだね。ごめんね、ぐらいにやっとけば、全部楽になっていけると思いますよ。